ヘイブン元気ですか？体の後背部、背中をでかく強くする企画デッドニッキへようこそ。今日は最後のワークアウトです。ワークアウト14へようこそ。なんかすごい久しぶりな顔だと思うんですけど、マリちゃんはデッド更新会参加する？ No No なんか弱くなってるみたいで、まあ、まあ、PR は多分更新できないから。ただまあ今日デッドリフトマリちゃんもやってるんですけど、まあ、僕もちょっと間に入って最後のワークアウトになります。まあ、最後の本格的なワークアウト、もしかしたら、更新会の前、まあ、3日前ぐらいにちょっとウォームアップ程度の、あのフォーム練習みたいなやるのはやるかもしれないです。さっきの180の上がり具合があんまり好きじゃなかったですね。なんか必要以上に重く感じました。今日はそんな日だと思います。デッドリフトのこのワークアウト14できるのは今日しかなくて、今日のメインセットが今バーベルに200キロ乗ってます。マックスの 95%、まあ、調子によってもしかしたら200でシングルをやるかもしれません。トレーニング終わりました。今家に帰ってきてて、まあ見てのように今日のトレーニングは本当に調子悪かったです。すごい悔しいです。ただまあ調子いい日も、まああんまり良くない日もこうやって僕は皆さんにお見せしていきます。まあ今まで見せてきたし、まあこれからも見せていきます。まあ今までの僕のトレーニングの経験上、まあこういう日もあるってことはわかるんですけど、まあちょっとあまりにも調子が悪くて、まあ、ちょっと心配です正直。こういう日が、デッドニックの中でもう一回ありましたね。まあ180から185か忘れたんですけど、すごい調子悪い日があって、でも次のトレーニングでもガンガンリベンジして、完全に、取り返したんですけど、まあ今回も、まあ、ただちょっと異常に調子が悪かった日
であることをまあ願います。懇親会が、29日に我孫子市の駅前の、アビーホールでやるんですけど、多分その懇親会の3日4日前にちょっとフォームレンチみたいな形でもう一回トレーニングやるかもしれません。悔しいし、少し心配なんですけど、まああまりストレスにならずに、もう次にも目を向けていきます。懇親会もちろん、できることは全てやるし、必ずデッドリフトを PR 更新するように、頑張ります。期待してください。ちょっとここで僕は少し最近気になっていることを話しさせてください。僕のチャンネルとか他のチャンネルでよく見かけるコメント、マンネリ化している、同じような動画ばかり、同じようなトレーニングばかり、よく見ます。間違ってはいません。なんかあの僕のチャンネルの目的は毎日違うようなことをやって皆さんをエンターテインメントするのが、まあ、一番の目標ではありません。もちろん自分のチャンネルのエンターテインメント性とか、まあ、いろんな面白いことも、少しずつやっていくんですけど、一番の目標は継続、確かである目標に向かって毎日進んでいく、その成果を見せることが自分のチャンネルの、一番の目的です。それによって、まあ、モチベーションをつけられている方とかもいるみたいですし、まあ、本当にありがとうございます。サポートしている方が、まあ、はるかに多いんですけど、時々はこういったトピックにも触れ合うことが大事かなと思います。自分の目標は体をよく強くしていくことなので、そうするには、まあ、残念ながら結構同じようなことを繰り返さないといけないです。まあ、同じようなことをやってる、ずっとやってるなと思いながら、事実であることは僕の体は1年前と変わってます。1年後の僕の体も今のより、良くなっているはずです。自分の結果を見ることが、あの自分にとっては楽しいですし、あのモチベーションとなってます。まあ、YouTube にはいろんな動画があって、エンターテインメントの方に全部重視を置くあのチャンネルとかもあります。まあ、今日は、ハンバーガーを100個食べたとか、明日はアメリカまで飛んでいった、その次はディズニーランド行ったとか、そういうのはあのそういうのでエンターテインメントの、価値があって、楽しいと思ってます。ただ僕のチャンネルで皆さんが、求められる、そしてこれからも期待できるのは継続、そして努力、そして忍耐、最後に結果です。それが、自分のチャンネルを始めた理由でもあるし、今後の、チャンネルを続けていく、理由でもあります。身体を強くしていく、精神も強くしていく、それが、僕のチャンネルの目標で、あの目的であります。あの応援してくれる方、本当に、ありがとうございます。これからもよろしくお願いします。まあ、話はそれぐらいにしようかと思います。今まで2年間動画を出してきて、まあ、アンチ向けの動画は本当に1つか2つぐらいしかないんですけど、まあ、今日はあのそういった方へのプレゼントでもあります。皆さん最後まで見てくれて Thank you very much。 もし、この動画が好きでしたら Like お願いします。コメント欄で皆さんのコメントも、意見も待ってます。登録していかない方は登録よろしくお願いします。そしてお忘れなく、4月の29日アビーホールでデッドリフト懇親会を行います。デッドリフトに挑戦したい方、ただ遊びに行きたい方は、まあ、みんな大歓迎です。待ってます。 Work hard, see results. Thanks for watching and I'll see you again soon.